あの時のことだけじゃない、今日のことだってリカには感謝しっぱなし。規則を守り貧困法制に日々を過ごす、それなのにどうして。ピーマンとかゴーヤとか、なぜか時計がずれていて2時間余分にトレーニングをしてしまいました。最近ピキピキ